逮捕されたハンマー男、むしろ英雄として称えられてやばい。先日東京福生市で起きたハンマー騒動。きっかけはヤリラフィー高校生が、住宅街で朝から数時間にわたり大騒ぎ。そして見かねた高齢の母が睡眠を邪魔しないでと注意。しかし若者らは無視し、嘲笑うかのように騒音を継続し、怒り狂った44歳の息子が、ハンマーで乱入し今回の事件が起きたのだが、その高校生たちのバイクを見てみると、なんとマフラーカットがされておりほぼ直感状態。アクセルを握るだけでとんでもない爆音だったことが想像できる。そして先日男は逮捕されたのだが SNS では、もはや仏と称えられたり、神と謳われたり、スーパーマンとして扱われている。さらにコメント欄でも、無罪でいいよ。ヤンキー複数人に一人で突っ込む有機原型だ。大谷翔平より世の中の役に立っていると、ハンマー男に対する擁護の意見が並んでいる。実際にこのハンマー男は、今は無職だが長年工務店に勤めており、真面目で情に熱い男性だったそうだ。